月の夜、樋口一葉。無楽も少しあるもよし、なきもよし。磨きたてたるようの月の影に、尺八の音の聞こえたる。上手ならば意図おかしかるべし。さみも同じこと。ことは西方町あたりの垣根越しに聞きたるが、意図よき月に引く人の影も見まほしく、物語めきてゆかしかりし、親しき友に別れたる頃の月意図慰めがとうもあるかな。千里のほかまでと思いやるに添いても行かれぬものなれば、ただ羨ましゅうて、これを仮に鏡となしたらば、人の影も映るべしやなど、儚きことさえ思い出でらる。ささやかなる庭の池水に揺られて、見ゆる影物言うようにて、手すりめきたるところによりて久しゅう見ゆるれば、はじめは浮きたるようなりしも次第に底深く、この池の深さ幾ばくとも測られぬ心地になりて、月はその底の底の糸深くにすむらんもののように思われぬ。久しゅうありて仰ぎ見るに、空なる月と水の影と、いずれをまことの形とも思われず、物ぐる欲しけれど、箱庭に作りたる石一つ、水の主に外取り落とせば、さざ波少し分かれて、これにぞ月の影、漂いぬ。かく儚きことして見せつれば、大いなるこの小さきが真似て、姉様のすること我も捨とて、すずりの石いつのほどにもていでつらん。我もお月様砕くのなりとて、はたと捨てつ。それは亡き兄のものなりしを、身に伝えて意図大事と思いたりしに、儚きことにて失いつる、罪えがましきことと思う。この池返させてなど言えども、まださながらにてなん。明けぬれば月は空に帰りて名残もとどめぬを、すずりはいかさまになりぬらん。夜な夜な影や待ち取るらんと哀れなり。嬉しきは月の夜のまろうど、常はうとうとしくなど、ある人の心安げに問いよりたる。男にても嬉しきを、まして女の友に去る人あらば、いかばかり嬉しからん。自らいずるに語からば、踏みにてもおこせかし。歌読みがましきは憎きものなれど、かかる世の一言には身にしみて、思う友ともなりぬべし。応じゆく辻裏売りの声。汽車の笛の遠く響きたるも、何とはなしに魂あくがるる心地す。